こんにちは、ゆうたです。今日は記憶的ルームにやってきました。記憶的ルームとはトレンドの最先端を行くインタビューのこだわりの部屋を覗き見させてもらい、部屋についてやライフスタイルを紹介するコンテンツになっております。今回やってきたご自宅がですね、アパレルブランドでお仕事をされている2人 2LDK のご自宅にやってきました。右後ろにも映ってると思うんですけど、2人ともファッション関係のねお仕事をされているということで、洋服はもちろん結構アイテムの選び方もちょっとファッション感覚のような結構ね色鮮やかなアイテムも多いので、洋服と家具どっちもたくさんお話を聞ければなと思ってます。はい、ということでお待ちいただいているので行きましょう。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。今回のゲストはですね、ケイタさんとほのかさん、はい、増留ケイタと申しまして、ビームスの二子玉川店の方で販売をしております。はい、ほのかです。ビームス大宮店で販売員をしております。よろしくお願いします。お願いします。お二人ともビームスなんですね。はい。はい。ビームスの方、多分過去にも何人か。そうですね。お知り合いもね、いらっしゃるって。そうですね。はい。おっしゃってましたね。一緒に働いてたよそうですよね。人も出ておりまして、ずっと拝見しておりました。ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、今日紹介していただくこちらのご自宅が 2LDK です。はい。はい。どうですか。この物件はなんかこう選んだ決め手とかそういったところ何かありますか。そうですね。前はこっちが住んでた家に住んでて、で同棲のタイミングがこの家っていうので、広いに越したことはないかなっていうので、ちょっと広めの光が入る家っていうのと、和室がどうしても2人ともこだわりで欲しかったので、はい、和室があるっていう条件のもとも探してちょうどいいところを、はい、見つけた感じです。はい、はい、ということで、じゃあちょっと各部屋、結構ねコンセプトもちょっと違う気がするんで、それぞれここからじゃあお話聞いていければなと思うんですけど、まず今僕たちがいるのがリビング&ダイニングみたいな感じになるんですかね。はい、はい、なんかインダストリアルとか、コンセプトを決めずに割と好きなものを置いてる部屋っていう感じですね。なのであんまり色とかも統一させないで、いろんな小物とか置いたり、カラフルになりすぎないぐらいのバランスにしたくて、なんか意識して一応置いてるっていう感じですかね。はい、これは Amazon とかで見つけたレザー調のソファー自体はすごい欲しかったので、ちょうどいい色味のものを探して買いました。はい。だいたいここにこう足一人が伸ばしてて、一人はこうってテレビを見てるっていうこういう状況ですね。そうですね。はい。これはヒストっていう家具屋に初めて行った時に割とボロかったりするんですけど、すごい愛着がありますね。いくらくらい？2、3万ぐらい。2、3万ぐらいだと思います。はい。お洋服の部屋で使おうと思って一応買ったんですよ。最初ね。はいはいはい。だけど入んなくなっちゃった。入んなくなっちゃってこっちに来ちゃった。そうです。こっちに来ちゃったんですね。ちょうどなんかアンバランスな感じがいいかなというので、ちょっとこっちに。これはモマか。モマデザインストアで、はい、割と最近買ったもので、飲み物置いたりする場所がなかったので、ちょうどこういう高さの一番いい高さのものが買えたっていう感じですかね。はい。あとはこの辺でいくと、ここは3つアート作品がありますけど、どういったものを今置いてらっしゃるんですか。そうですね。この下のものとかもモマで購入したアートのポスターだったりするんですけど、特に上もそうですね。奈良義友さんってアーティストの方がすごい2人とも好きなので、これも奈良さんだ。そうですね。こういう確かに奈良さんなんかいろんなとこから出てきそう。はい、グッズはかなり出てくると思うんですけど、好きなアーティストさんを置いてっていうこだわり自体はあります。はい。このプランターというかすごいですねこれ。これはなんか都内のイベント、生活雑貨みたいのを取り扱ってるイベントとかで購入したもので、水をここに入れると吸ってくれるようになってるっていうものなんです。そういうことなんだ。はい、一応吸い上げて水が勝手にいく。へー。これは僕ビームスオンラインで見たことあります。これははい、これは BPR ビームスの雑貨レーベルなんですけど、ビームスすごい気に入って使ってるビームスの別注品ですね。ちょっとスケルトンな感じもあまりお部屋にないので、ちょっとワンポイントで。結構近年はこのスケルトンの増えてきましたよね、デザインのものはね。もともと好きではあるんですけど、なんかあんまりガジェットみたいにしすぎたくないので、ちょっとワンポイントでこんな感じで、はい、入れてます。はい、これもメルカリとかで購入したものにはなるんですけど、雑誌か何かで見てて、こういうブックシェルフはずっと探してはいたんですけど、本だけじゃなくてフィギュアだったりとか植物を置けるっていうので、すごいこれはこの部屋の中だと重宝してるかなと思います。はい。
これはビームスジャパンでなかなか結構寒いので、まだ使ってます。まだ使ってますか。はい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 。あとははいここにこれはい、はいこれ聞いていいですか。はい、これ聞いていいですか。これもニュースっていうリサイクルショップで購入しました。はい。烏山じゃなくて世田谷のお店だったかと、世田谷のニュースではい、買いました。思います。はい。ソファーを置くってなった時からもう理想でこれは置きたいっていうアーチがあったので、はい、そうですね。でもう本当にちょうどいいものに出会ったっていう感じです。普段から多分そういうリサイクルショップみたいなところは行くことが多いので見つけることが多いです。こういう家具とか。はい。僕も自宅の照明一つチトカラのニュースであ、そうですか。買ったやつがあります。近くなのですごい行くことが多いですね。安いですよね。安いそうですね。やっぱり。はい。うんうんうんこっちにソファーがあってテレビ台ということで、テレビ台も Amazon だっけか。 Amazon。はい。茶色っぽいもので大きいものは揃えたかったので、こういうのとか、うんこれもちょっと茶色っぽい感じで買ったって感じですね。うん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 照明が IKEA で、あれ？IKEA？ニトリか IKEA だった。ニトリが IKEA はい、すみません。でこれがヒストはい。下のスタンドもヒストで、先にライトを持ってて、このスタンドは僕が一応見つけて買ってきたんですけど、さっきのライトと同じタイミングだったかな。そうなんだ。で購入したものでシンデレラフィットっていう感じです。うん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 なるほど。ディティールインクのブックエンとか。うん。これもね、もう結構インテリア好きな方ははい持ってる方多いですよね。はい。東京スタイル。これは記憶的散策さんのイベントをやってたはいはいはい。時に本屋さんが出してて、あ、そうなんですか。はい買いました。僕らのイベントで。あ、そうです。あ、そうなんだ。はいへえ。こんなちゃんとこのズロックサイズのやつが出てたんですね。英語バージョンなんで日本語のやつよりは英語バージョンなんだ。はい安いんですけど頑張りました。おお。あれか。今気づいたけど、テレビはスタンドなのか、壁付けとかじゃなくてテレビスタンドを使ってらっしゃるのか。あ、そうなんです。はい。これはテレビの高さが欲しいというのをこだわりでもともと2人ともあったので、テレビ台なんですけどここはもう飾り棚にしてしまって、置いてあるというよりは壁掛けしてるかのように置きたくて、それに合った高さのスタンドを探して買いました。はい。ちょっとブランドわからないんですけど、ユージェネラルストア、幡ヶ谷にある、はい、雑貨屋さんで、他もいろいろそこで買ってる雑貨が多いんですけど、そちらで購入しました。思ったよりも全然こう頑丈なというか、はいそうですね。ちょっとアイアンっぽいのが入ってるね感じですよねなので、結構安かったです。安かったリーズナブルです。はい、はいリーズナブルでした。あとはじゃあ今度この辺行きましょうか。はいじゃあちょっとこっち側に移動をしていただいてですね、ダイニングスペースはいということで、ポップな感じにしたかったので、鳥とかこういう小物とか入れたりとか、はい、楽しいキッチン周りを作るように心がけました。これも実は Amazon だったりとはかで理想の形をもう探して、椅子もいつもままはいーまあ、そのリプロダクト系ではあるんですけど、はいとりあえず引っ越した時に家具を揃えようみたいなところでダイニングの椅子をバラバラの椅子にしたかったっていうのがあって、椅子を揃えずにちょっと素材が全然違うものを合わせたかったのでこの2脚を選んで、でテーブルはもう白のこの丸いテーブルがいいっていうのがあって、もともともこの形を探してた感じです。はい、お二人はなんか定位置決まってるんですか？どっちがどっちみたいな。あ私こっちです。はい小野さんがこっち。そうですね、自分こっち側にいて、はいまあ、食事だったりとかすることがありますね。あとは友人を招くことが多いので椅子をかき集めてきていろんなところにところに。置いたり、はい、じゃあ例えばお客さんがいるともあそうです、こういうことですよね椅子はもう形変えちゃうんですけどうおこう囲んでお酒をあれですね、キッチンと距離近いとはい割と、はい、ここで作業はしやすいですね。作業しやすいはい、冷蔵しやすいです庫あったりとかで確かにはい出しやすいですね。これはルイス・ポールセンの PH5 なんですけど、このうちだとあんまり高い家具はあまり変えてないんですけど、これに関してはちょっとこだわりがあって、どうしてもこの丸いテーブルの上というかリビングに置きたいというので、ニュースおではいはい。中古というかのへものを購入したんですけど、状態がすごい良くて、色合いもすごい気に入ってます。ははい、これニュースで買うといくらぐらいなんですかこれ？これは7万円8万くらい。ぐらいやっぱそれぐらいはしますよね。そうですね、かなり綺麗だったのでどうしてもしちゃったんですけど、これは結構一番お気に入りで、はいはい買った感じですかね。ここはあれなのか、このダクトレールをつけて、はいここにダイニングの下に垂らせるようにしてるんですね。そうですね。そうです。もともとは一つだけで、ねペンダントライトみたいなものがついてたんですけど、
ちょっと寂しいなっていうのと光がやっぱりもうちょっと明るい方がいいなっていうのがあったので、レールで2つつけてるっていう感じです。はい、これはひいき洋画にあるそうです。あれですよね。ビームスでポップアップをやるってなった時に、そうなんだ。はい、ビームスジャパンの方でやってたポップアップで購入したものです。はい。なんですね。わざと形をわざとありがとうございますわざと形をウィーンこれウィーン？これウィーが一応これ外れるようになってて、はいそういうこと？そうです。そういうそうです。確かにこういうデザインに見えますね。本当はこうなってるんもですともとはここにそうなんだポコッとつく形だったみたはいいですけど、はいはい。一瞬はわかんないですわかんないね。ですよね。確かに言われてみれば気はいづいた。これもあれでしたっけ ?BPR とかで取り扱われましたっけ？もともと BPR でも取り扱いがあるんですけど、アーノルドサーカススツールっうんうん。ていう、2サイズぐらいある中でこっちちょっと大きい方なんですけど、プラスチックの素材なんですけどちょっと石っぽい色合いのものに一目惚れして、モマモマで、はいこれもで購入して、これはひっくり返すとこう鉢になったりとかうんうん。するタイプなので、植物を置いたりとかしても確かにいいかなっていうので、これもお気に入りですね。はい。僕の知り合いゴミ箱であ使ってる人もカゴみたいにたんで使ったりとか。いいですね。こう万能ですよねこれはね。こちらは ZOZO タウンでさが見つけて、ゾゾなんだ。はい2万円くらいでへー購入しまし。た。あんま強くないチェッカーが欲しかったので、これ以上パキッとするとちょっとはいアメリカンな感じにゴリゴリのね。あんまりそうなっちゃうアメリカっぽくしすぎないぐらいはいやっぱりが良くて、これをでも買いましたカラーは欲。しい。はい。はい。なんか結構このリサイクルショップとかのこうアイテムとかもたくさん出てきてるじゃないですか。はい。はい。そういう行きつけのお店とかそういうやっぱりリサイクルショップとかああいうリユースショップが多いんですか？そうですね。もともとその古着も好きだったりもあるので、インプションさんとか、あとはニュースも行くことが多いですね。はい。新品とかってよりかはそういうものでこう価格も抑えながらそうですね。いいものを今は決めるはい、みたいな。そうですね。でちょっとこう割とこういうライトだったりとかいい家具も増やしていきたいなと思いつつっていうところですね。アップデートはしていきたいなとは思います。はい。あとは、ちょっとじゃあキッチン側のねお話も聞いていきたいなと思うんですけど、どうですかこの収納ラック、これ自体はどちらで買ったんですかこれ？これも Amazon です。アマゾンなんですね。はいこれあれ高さというかちょっと調整できるんですかこれは？これ調整できるタイプで組んだそうで。感じですすね。そうですよね高さもはい。このカゴが入るようにしてあしてみたりとお皿をはい。あれか、あとはちょっとこういう生活感のあるものははい。使わないときはそうですね。ちょっとペスこトリーというかうちょっと隠せるような感じにしつつですね。はい。あんまり逆に隠しすぎないようにはしたいなとは思ってるので、こういう確かにこっちは見せるんです。はい、食料とかはそうです。全部こう何かかけたりとかはしないようにしてるんですけど、それこそここはあれか、一個椅子がここにもありますけど、こはい。こはなんでここにあるんですか椅子？こうやってあ、座っておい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 ってやるのか。はい。そうです。ちょっと少しでもこう楽にねそう。ですね。ちょっとかけるように、あ、ここもできはる。い、お友達がお友達友人が来た時にちょっと腰掛けれるような、こういうのをこう持ってきたりもできるので、椅確かにね子は結構いろんなところにはい置いてる感じです。うん。はい。こっちが玄関はい。ということで、これもともとあれですよね。立て付けの収納ですか？そうです。もともとうんこの住宅についてたものをそのまま使ってます。はい。なんか雰囲気いいですねこれ。意外と一瞬なんか自分で選んだのかなと思うぐらいなんかぴったし合ってる感じですねこれ。これは結構ありがたかったですね。ね、嬉しいやつですよね。はい、もう備え付けというか、はい、うんしてあったもので綺麗だったのでそのまま。はい。玄関はどうですか？なんかイメージなんとなくこうテーマじゃないですか。なんかあるんですか？あんまりこう部屋よりはポップにしすぎない感じと、ここはちょっとありがたいものというか、ありがたいもの。ありがたい。ここで邪気を邪気を。落としてあ、ちゃんとじゃあもう邪気落とせない人はもう上がっちゃいけない。あダメなんですね。一回ここで一回ここで落としてねはい落としてからみたいな感じで作ってます。確かになんか縁起良さそうですあ、もんね。そうなんですよ。縁起物縁起物が置いてます。ありがたいもの。あれ確かにありがたいもの、はい縁起物が多いですね。置いてますね。はいはいはいここは。どうですか？この辺はやっぱ僕はちょっと気になったのは、はいこれはこれ盆栽なんですけど、苔盆栽みたいなもので、盆栽をなんとなく玄関に置きたいっていうのがあって、たまたまちょっと勤務先の近くで見つけたものになるんですけど、ちょっとグリーンは置きたいけどこの縁起物のあたりに置きたいよねみたいなので、うんちょっとこう渋いものを置きたくて選んでる感じです。
です。はい。なんかお水につけて水を染ませて、そんなに難しくなくてすごい、そうなんだ。はいやりやすい。はいうんうんうんですけどはい。この辺はあとは香り物は、大体はこのアポテー系フレグランス、うんはい。そんなに香りにこだわりはなくて、毎回違うものを買ってきてみるっていうはい感じですね。はい。これこれもここれもお香なんですけど、ちょっとブランドの名前忘れちゃったんですけど、うご本人から買ったからはい直買ったんですけど、燃焼時間のあそうですプレイリスト。あ、そういうことか。あそうですへえ。じゃあそのプレイリストを流すとお香の多分1本分消費時間がちょうど一緒になる。そうですへーちょっと面白い。面白いあ、ユニークですね。ユニークな方ですね。うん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 。これはインプション。インプション。インプション。はい。で購入したもので、実際はあんまり座ることがないので、飾り棚的な使い方になってます。はい。僕あともうめっちゃ気になってたんですけど、はい。これっあ、て何ですか。はい。これがおそらくその昔の撮影照明みたいな感じはいはいかと思うんですけど、これもヒストで購入したもので、これつけるとちょっと黄色くぼやっとこう光る感じなんですけど、これつけてみた感じがこうおお。なんか意外とこう優しい光なんですね。そうですね。本当夜とかに使うようであれば使うぐらいの、うん。ほんのり明るい可愛いですねなんか。ちょっとこうなんですか、レトロで映画館とかにもありそうな感じの雰囲気で、僕の方がちょっとそういうレトロなものが好きだったりします。どちらかというと、はい。絵は結構気に入ってるんですけど、ディスプレイとしてはい置いてます。はい。あと僕これはい。なんか欲しくて探してたんですよ。確かはい。売ってなくて。これそうですね。マカルストアっていうキルトだったりとかで、こういうちょっとこう壁掛けだったりとかマフラーとか作ってるブランドさんなんですけど、基本的に受注生産みたいなのと、色もその受注のタイミングで毎回変わるっていうのをもともと知ってはいたんですけど、ドンピシャの色で受注やってたので購入したものです。なかなか買えないみたいで。いやそうなんですよ。はい僕結構定期的にチェックするんですけど、はいずっと販売してなくて、いいな、はい。おすすめです。これは結構こういう文房具系か。そうです。基本的には文具とかちょっとこう書き物をするときに使えるものとか入れてますね。はい。あとはこっちのはい。木の蓋というかあれでデコレーションしてるみたいな感じ。そうですね。これはこういう風に磁石そっちで、はい、磁石なんだしかも。くっつくようになっていてへ、このカバーみたいに使えるのと、ここに今は何も置いてないんですけど、ちょっとこう物を置いたりできるように一応なってるものですね。はい。これどちらで購入されたんですか。これはワンルームっていう今改装してるのかななんですけど、はい雑貨屋さんで購入したものになりまへーす。ちょっと知り合いがやってる雑貨やって屋さんるやつなんだ。です。ははいい。はいはいはい。ここは今度はこれ壁掛けであれですか。はいシェルフをつけてらっしゃるんですか。そうですね。ちょっと無理やりなんですけど引っ掛けてこのシェルフを置いてるんですけど、これはオランダのヴィンテージのシェルフみたいで、一応そのネットのなんかフォローしてる地方の家具屋さんみたいなところでオンラインで購入したものになります。はい。本当ガチャガチャとかでゲットしたこうここいうはそうです。家具のガチャガチャだったりミニチュアとか、これアイコン。そうです。自分の、はいSNS のアイコンとかにもさせていただいてるんですけど、的場優子さんっていうアーティストの方にイベントの時にお会いして描いていただいたもので、なかなか2人の絵を描いてもらうというのがなかったので、お気に入りで飾ってます。はい。これも記憶的散策さんのイベントで、あ、見ましたか？このそう武田浩平さんはその記憶的のイベントで例えば一緒に出店してくれてたんですよね確か。そうですね。だからあれと思って今はい、そこそこで買ったやつ。そうです。あそうなんだ。これも買わせていただきました。これ一緒に額装も込み込みこのフレームも一緒に。はいこのままです。このまかっま売っこいいですねてて、7000円くらいでおお。お手頃な価格で買わせていただきました。ではじゃあ今度このままこっちの部屋行きますか。はい。じゃあちょっと失礼します中に。こちらが寝室ということで、はい。寝室いいですね。そうですね。和室、和室いいですね先ほどもお伝えしたんですけど、絶対に欲しいっていうので、2人とも落ち着く空間になってます。はい。和室はなんかやっぱそのちょっとコンセプトじゃないですけどちょっとやっぱ和っぽい選んでるものもそういうものが多いんですか。そうですね。なんかこう和のものもそうですし、ラタン調の仕切りだったりとか椅子
とかちょっとアジアっぽい感じなんですか、イメージ的には。はい、なんですけど、そんなにこうリビングとかよりは色味をちょっと抑えて、置いてる感じですかね、ものとかも。はい、まあそれこそちょっとね今お話も出たこの椅子、はい、この椅子はどちらのこれブランドのものとかなんですかね。これも実は、リサイクルショップなんですけど、ニュース、はい、で購入しました。すごいな、なんか年季の入り方が。そうですね、実際にこれに関しては座るっていうよりは割とディスプレイ的な要素も普段は強いんですけど、まあ、ちょっとこうそこの座椅子とかも含めてよく旅館とかにある窓の前のスペースみたいなスペースがすごい個人的に好きで、広縁っていうみたいなんですけど、その広縁のスペースまではいかないんですけど近い感じでくつろげるようにしたくて、そういうことか。はい、この座椅子とかこのラタンの椅子を置きたいっていうのがあります。こういうことですか。そうです。これがしたくて、まあ、ここは結構漫画とか読めるかなっていうので、確かにこう取れますね。はい、確かにちょっとここの景色が若干その雰囲気ちょっと旅館っぽいですね。はい、確かにね。ここはちょっとこだわりで、はい、立川の東京のみの市発見した本棚で買ってきたものになります。これ本とかは普段どういうものを、漫画が多いんですかここは。そうですね、ほとんどこう見えてるか寄ると漫画なんですけど漫画しかないです。漫画しかない。漫画がほとんどで、まあ、ちょっとこうビームス関連自宅紹介の本だったりとかファッションとかのアートの展示会の図録じゃないですけど、そういうものとかも一緒に置いてます。はい、僕個人的に鉄痕キンクリートっていう漫画が鉄痕キンクリート、はい、大好きで、はい、松本太陽先生作家さんの漫画家さんの作品で、私これネズミの初恋っていう漫画が大好きで、みんなに絶対読んでほしいって言ってるんですけど、もう今すごい人気で、今度多分アニメ化するのかな。これもモマで、はい購入しました。買わせていただきました。あんまり天井のディスプレイって言ったらあれですけどがなかったので、ちょうどハマりそうかなっていうので、はい、奈良さんもね、はい、ここに登場しますね。奈良さんがここに各部屋にははい、各部屋にねいますもんね。はい、一応これ回転する座椅子なんですけど、こういう感じで動かせるようになっていて、これも実はひいきの、はい、ビームスのポップアップの時にこの座椅子とテーブルも一緒に購入したものです。はい、はい、でここがまあメインのねベッドということで、はい、ですからやっぱこれ照明は結構インパクトがこの部屋の中でもありますけど。そうですね、はい、これもは IKEA で購入した和紙系のランプ自体は置きたいなっていうのがあったので、ちょうどいいものをこれも、はい、購入しました。どうですか、こういうベッド周りのファブリックとか寝具とかはなんかこだわりとかありますか。そうですね、もともとベッドの色も青だったりするんですけど、どっちも IKEA です。どっちも IKEA、はい、お布団とかは IKEA で揃えて。あとはこのパーテーション、はい、はい、これはメルカリで買いました。こちらに鏡があるんで、それを仕切りたくて買いました。ここは洋服部屋、はい、すごい量ですね。洋服がもう。そうですね、洋服はどうしても2人分っていうのと仕事柄増えてしまう感じで、処分というか手放しながらなんですけど、こんな感じですね。はい、洋服はサイズ感とか素材感とかこだわりはお二人それぞれありますか。どちらもでも柄物とか楽しそうななんか、はい、柄のものが多いですかね。私は自分の身長がちょっと低めなので、サイズ感を結構大事にして、あとは気分が楽しくなる服が好きですね。柄系が、ね、今日ちょっとシンプルなんですけど、確かに、はいはいはい、バウアウっていうブランドが好きで、はい、展示会にも行かせていただいたりとか、こういうヘリンボーンのはい、まあちょっとヴィンテージ加工がすごい上手なブランドなので、こういうペインター系のパンツだったりとかっていうのはすごい履くことが多いですね。これストレートです。結構太めです。はい、感じだったりとか、古着とかだとこれエプロンなんですけど、セミノールっていう民族の刺繍というかが施されているものなんですけど、一応これはポロカントリーで古着屋さんで購入したものです。はい、これお気に入りですね。最近買ったものはお星様のパンツ、めっちゃ楽で、あともうこれ一本で決まるというか、かわいくなる
はいパンツです。もうだるぎ感覚で着るんですけど、すごいお気に入りのパンツを最近買いました。でお気に入りなのはこのチョポバロベナっていうスカートなんですけど、これが全部一点物になってまして、もうすごい重たいんです。めっちゃ重そうっすね。めっちゃ重たいです。多分ハンガーで持ったら落ちちゃうかもしれないですね。わ、重っ。これすごい重たいんですよ。結構重いですね。はい。でこれがすごい欲しくて、酔っ払った勢いで買いました。酔っ払った勢いでお酒の力に任せて。結構やっぱ入ってても、はい。うわ重いなってやっぱなるんですか？なりますね。そうだよな、これは。はい。一回しか履いたことないです。一回しか履いてないんだ。はい。じゃあまあ出番はちょっと少なめだけど。そうです。特別な日に。特別な日に。はい。履いてます。はい。って感じです。はい。やっぱりスペース自体は古着屋というか、やっぱそういうちょっとテーマみたいなのはなんか意識してレイアウトは作ってる。そうですね。古着屋の空間自体も2人とももともと好きだったので、壁掛けだったりとかレイアウトも、はい。そっか。押し入れも全部洋服なのか、こっちはもう。そうですね。はい。押し入れはちょっとアウター類とかマフラーとか扉を取ってしまって置いてるのと、自分の帽子系が、はい、置いてある感じです。あとはこの辺はなんかこっち側と、はい。こっち側は逆にちょっと小物系、アクセサリーとかアイウェア、香水系ですかね。はい。そうです。メタルのこの収納ラック、はい。これはどちらのやつですか？これは IKEA で購入したもので、ガーデニングっぽい、うん、そうです、エリアとかにあるような棚なんですけど、こういうアイアンというか鉄っぽいものとかにちょっとこう古着屋じゃないですけど、やっぱイメージ的には寄せたくて。これは2人で使って、彼がこれ1つで使って、私がこれにこれを足して使ってる感じです。混ぜたりもできる、って感じです。これなんかパッケージというかグラフィックがすごいかっこいい、結構かわいいあれですよね。そうですね。デザインもすごい。い、はい、気に入ってます。はい。はい。これよく使う。の多分一緒だわ、うち。あ、本当ですか？これもはい使ってます、これ。ちょっとこうな、匂いも一緒。ちょっと一回シュッてやってみて。あ、いいですか？失礼します。はい。あ、一緒だね。一緒。ちょっとヒノキっぽいというか、これいいですよね。はい、ウッドっぽい香りのうん。もの、いい香りですよね、これ。はい、ちょっと自然っぽい香りがやっぱり多いと思います。はい、そうなんだ。これはちょっと買ったお店忘れてしまったんですけど、インスタグラムとかで個人でやってるようなお店で購入したものです。これはプエブコで、プエブコなんだ、はい、購入したものですごいお気に入りいいですね、これ。青と2色ぐらいあったと思うんですけど、こへんなにお値段もしなかったと思います。はい。あとはまあせっかくなんで今日のお二人のコーディネート。パンツは韓国軍、これミリタリーなんですか？はい、トレーニングパンツみたいな感じだと思うんですけど、アメーバカモっていう、このカモ柄になってて、上はスヌーピーなんです。これもヴィンテージのスウェットですね。はい。でキャップがすごい自分好きなんですけど、ソーアットヴィンテージ、はい、ちょっとバイカラーというか色が切り替えに、確かに、はい、珍しいなと思って買いました。デニムがリーバイス赤耳の一番履いているデニムです。これはよく行く吉祥寺の一さん、古着屋さんで購入したやつで、こうなってるんですよ。ウィーンってなってて、はい、なんか水着みたいな形になってる水着みたいな形になってるやつで、スウェットも古着屋さんで買ったやつです。これはネックレスはレイビーブスで、はい、購入したものになります。あんまり高くないです。あんまり高くない。はい、以上です。はいはいはい。はい。ケタさん、ほのかさん、ありがとうございました。ありがとうございました。はい。最後にじゃあお二人から何かお知らせしたいものとか告知したいものがあればしていただければなと思います。はい。特にはないんですけど、それぞれインスタグラムをやっておりますので、よければフォローしていただければというのと、お店にビームスのお店にいますので、もしよければ、はい、とつっても大丈夫なんですか？全然来ていただいたら、はい。二子玉川ですね。二子玉川と大宮。お近くの方もしよければ、はい。洋服見に来ていただき、はい、雑貨もあります。はい、お待ちしております。お待ちしております。じゃあぜひ気になる方はお二人の SNS と二子玉川と大宮、ぜひご来店、はい、お待ちしております。はい。